はようございます。1月10日金曜日です。ちょっとね、画像が今、最初の方うまく撮れてなくて、すいません。途中からのオイラスケールです。でもまだ最初ら辺なんで、許してください。すいません。今日ね、めちゃめちゃ天気良くて、青空が広がっておりますね。気持ちいい天気です。雪もね、昨晩はそんなに降らなくてですね、雪かきも今日はしなくて大丈夫っていう感じですね。今日の夜から雪すごいのかな。滑ったね画像で見てる人わかるかな。今日ね、渓流明るいね。なんかね、いや、いいことですね。なんかまだ7時30分なんですけど、だいぶ光が入ってきてますね。日が伸びたのかな。伸びたというか、日が上がるのが早くなった感じがしますね。今日の渓流は光の差し方があれですね。なんか夕方みたいな色になってますね。朝焼け。7時30分は朝焼けになるんですね。ちょっとこれからも7時30分頃朝焼けでこうオレンジな明るい感じになるんだよっていうのをちょっと覚えておきましょう。いつもだいたいドライブするのね、8時半か9時半にしてたんですよ。8時半だとちょうどね、こう太陽の光が差してくる時で、9時半だとね、もう太陽の光がこう渓流に当たってる感じで綺麗なんですね。その前は暗いのかなと思ってましたが、7時30分は逆にこう朝焼けでね、まだ渓流の中にはこの光が差してる感じは、直接差してるっていう感じではないですが、この朝焼けのオレンジのね、この色がね、いい感じになってますね。この時間もいいな。
寒波が来ると言ってたんで、もっと大雪になるかと思ってましたが、思ったよりまだ今のところはそんな大雪にはなってないですね。この時間帯は朝焼けが当たって綺麗だし、車も少ないからいいですね。7時30分台は、こっちはこんな穏やかなのに、山頂、八甲田の山頂の方はさっきホームページ見たら風速26メートルって書いてありました。いやすごいですね。やっぱ全然違いますね、八甲田の山頂はね。この前上げた動画、皆さん見てくれてますでしょうか。動物のねやつなんですけど、足跡を追えみたいなやつね。あれね、すごいいい絵が撮れたんですけど、なんか全然視聴回数がうまくいかなくてですね、難しいですね。ぜひね、皆さんに見てほしいですね。ちょっとまだ見てない方はぜひそちらの動画も見ていただけると幸いです。すごいね。まあ最後、ネタバレになっちゃうから言わないけど、すごいですよ、その動画はね。凍ってますね。
かな、十和田湖。湖面はちょっと荒れてそうだけど、その奥の山々は綺麗ですね、今日も。今日も下がれる。ちょっと行ってみますか。綺麗ですね。綺麗ですね。はい、では今日のね、オイレス渓流ドライブはこれにて終了といたします。皆さんご視聴ありがとうございました。ぜひね、このチャンネルを見た方、チャンネル登録、高評価、コメントをお願いいたします。またですね、多分1個前とかに上がってる足跡を追えっていうね動画、とても面白くて素晴らしい画像が撮れてますので、ぜひね皆さんご視聴ください。ではまた、バイバーイ。